おはようございます。斉藤博です。霧島神宮の後ですね、昨日はですね、もう昨日なんですよ。昨日は、そのまま、鹿児島駅まで向かうには遠すぎるということで、あんまり距離的には進まなかったんですね。今ね、重富っていう駅の近くにいます。そこからね、港が近いんで、今後ろに見えるのが桜島です。かなりね、今ちょっとまだちょっと頂上が、曇ってますけども、さっきは一時晴れてたんですけどね、今もうここまで来たよという感じです。で、今ここの重富からですね、駅のここで野宿しまして、山沿いの向こうの方に見えるね、この山際というんですか、そこの道路をずっと抜けるとですね、いよいよ、鹿児島駅、周辺の市街地に出るというところまで来ました。で、昨日はそこまで一気に、行くのも距離的にも遠かったですしね、ちょっと刻むっていう感じでそんなに進んでないんでね、でまた見るところも別になかったんで、ビデオ回さなかったです。歩いてちょっと、休憩してっていう感じで、ゆったりした一日を過ごしました、昨日は。はい、それでもうね、いよいよ歩きは鹿児島駅、駅のすぐね近くが目的の港なんで、今日鹿児島駅に着いたら、もう歩きは終わりですね。あとはもうフェリーに乗るだけなんで。ただその屋久島に行きますからね、屋久島に行ってまた戻ってきて、でまた再度鹿児島港から沖縄に向かってっていうふうになりますけども、だからまだ沖縄上陸にはもうちょっと時間あります。昨日計画立ったんですけどね、屋久島の工程をね、どうやって見に行こうかなっていうのをいろいろ調べまして、大雑把に立てたんですけども、結構かかります屋久島。船の便のね、1日に1本しかないとかっていうのもあるんですけども、屋久島自体も結構ね、時間かかると思いますんで、またそれはそれで歩きますけども、一応旅の進む進行方向としては鹿児島駅最後ですから、今日到着して、歩き旅は、終わりと。あとはもう屋久島と沖縄を訪れて、ゴールってことですね。そんな感じです。今日もこれからね、そんな距離は、しないですね。 3,4 時間歩けば着くと思いますので、で曇りでいい感じです。雨も、降るかな降らないかなっていう感じですね。降っても一時的です。こんな感じで行きたいと思います。さあ、歩き始めてね3時間ぐらい、今ちょうど昼12時近くなんですけど、桜島がね、まただいぶくっきり近くに見えてきました。相変わらず山頂は、雲で覆われてますけどね、風も出てきましたね、ちょっとね。で、今歩いてるね、この海沿いの道がね、今までの中で一番デンジャラスですね。歩道がね、もう幅がないと。ない上にこのね、もう交通量がね、もう大型もバンバン通るっていうね、非常にもうご迷惑をおかけしながら、歩いてるという状況でございますが、地図よく見たいんですけどね、これをね、この山の向こう側からじゃあ回ろうかってもし計画立ててたらね、結構手前、それこそ重富の駅ぐらいからちょうどこの海沿いの道が始まってるんで、そっから迂回しなきゃいけなかったんだろうなって感じですけど、距離的にはそんなにもしかしたら変わらない。でもちょっと今地図確認してないんでわかんないですけどね。でもこの10号がね、危ないっすね。もうちょっとで抜けるんですけどね。もうちょっと今ヒヤヒヤしながら歩いてます。いかんせん荷物もね、僕のリュックも幅があるんで、両脇に寝袋とかね、マットをくぐってますんで、なんかもしギリギリなんかそのトラックの何かに引っかかったりしてね、引きずられたりするんじゃないかなとか思いながら、怖いんです、本当に。身をね、縮めながら歩いてるんですけど、なるべく端に寄ってね、歩いてますけど、歩道あるかなって、ちょっと確認できないんでね、航空写真とか Google マップで見てもよくわかんないんで、あるかなと思ったらね、ところどころあってもね、ない区間も結構長いんで、怖いんですね。安全策としてはちゃんと山側からぐるっと回ればよかったかなって感じですね。もうちょっとなんで本当気をつけていきます。先ほどね、ぐちぐち言ってたところからすぐのところにですね、ちゃんと横断歩道あって、ここからまた先、歩道ありそうです。で、今これ歩道、線路渡ってきたら炎があります。西郷先生蘇生の遺跡ということは見づらいですけども書いてあるんですね。西郷隆盛が蘇生した家であるということであります。
でこの奥は、まあ、民家とかお墓と、あとあの見えているのはあれ廃墟ですね、立ち入り禁止の廃墟です。でだこの手前でいいんですけど、これはなんかあれかな、電車でも待つんですか、バスでも、まあいいや。それでこっちに行きますとね、まあ、この掲示板なんもなくなっちゃってますけども、はい、ここに小さな祠と月照上人千家の地と、まあ、千家という名前はなくなるっていうことなんですけど、どうやらこういう月照上人とも関係があると。で右に何か書いてありますけども、これはこっちでも説明書きがありますんで一緒に見ていきましょう。まあ、草生えちゃってますけどね。はい、でここにももう一つ坂下なんて言うんでしょうね、超なんとかえもん誕生の地というのもあります。この人に関しての説明がねちょっとないんですよ、わかんないんです、坂下さんは。でここにあります、土中の四骨と、あります。なんでしょうということで、西郷隆盛蘇生の家、受水事件の生き残りを生涯恥じた人情家であると。で西郷隆盛が昏睡状態から目覚めた時、共に受水した、月照坊さんの月照はすでにこの世の人ではありませんでした。二人で心中してみたけども、西郷隆盛だけが生き残ったと。でこの月照上人という人は京都清水寺の僧お坊さんで、藩主島津斉彬の意を受け、西郷とは特に差し合いだからだったと。で、まあ、1858年井伊直弼の安政の大獄によって追われる身となった月照は、公家の近衛忠広が西郷に依頼して鹿児島に逃れようという、逃れましたって書いてあるんで、まあその本意にしてるね、公家の近衛さんが西郷さんに言ってちょっと逃がしてくれと月照ってことで鹿児島に逃れたと。だけどその、仲の良かった藩主のね、成明さんが亡くなった後は、手のひらを返してこの月照さんを日向の国、つまり宮崎ですねに追放するようと決めたと。でその決定に絶望した西郷どんは月照さんと愛抱いて二人でね、抱き合って冬の海に身を投じましたということで、でそれはもう月照へね逃がすように言われて、俺はねあのお前を逃がすように言われて、来たのにこんなことになって申し訳ないっていう気持ちと、その藩への怒りがね、海に身を投じるという道を選ばせたと。でその数ヶ月前、遡ること数ヶ月前、そのね、亡くなった成明さんを追って死のうとしたらしいです、西郷さんは。その時も死のうとしたと、西郷さんは。それを、止めさせた、蘇生させたのが月照さんであると。今しめ、ね、何言ってんだと、成明さんがね、確かに亡くなってしまったけども、追って死のうと、そんなことはやめなさいと、今しめと励ましを込めてね、死守として蘇生させたのが月照さんであると。で、藩は西郷さんが創設したにもかかわらず、その死を幕府に届け、菊池言語と解明させ、大島にかくまったということですね。つまり死んだものとしたということです、藩は。なんだ、西郷死ななかったのかよ、みたいなね。だからまあ、ひどい、扱いがひどいわけですよ、西郷さんに対する扱いが。で、じゃあつまりまあ西郷さんは2回生き延びたということですね。一人生き残ったことを知った西郷は自らを、もう土中の死骨と呼び生涯恥じたということです。二度までも命拾いした西郷は、その後常に死と直面しながら真偽を貫く生き様を示しましたということでございます。はい、私も西郷さん、全く、上の公園に銅像があるぐらいしか私知らないんですけども、こんなことがあった人なんだなということをね、さっきこの看板読んで初めて知りました。本当にね、歴史に私は疎いというか興味がないもんですから、名前とか顔とかはまあ分かっても、坂本龍馬さんもそうですけどね、何やった人なのかとかね、もう歴史の年表とか全く分かんないんですね。ただこうやって自分が歩いてみて遺跡に触れるとですね、何かこう身近なものに感じるっていうね、もうこの教科書の勉強だけだと全く面白くないで何も頭の中残ってないんですけども、自分の旅の過程の中にねポッと出てくると、あ、そうなんだってことがちょっとまあ身に染みてわかるということでね、はい、いい旅でございます。でここにあります、復元されてるんでしょうけども、この小さい、まあ、小屋ですね、家が西郷隆盛さん蘇生の家であるよと。これちゃんとね綺麗に、まあ、看板も立ってて、英語、ね、中国語でもちろん日本語、韓国語と、幅広く、ね、対応してるんですけどね、結構荒れてます。そしてこの今僕はもう歩いてきてますけども、そんな人はまあめったにいないと。だけどその車が止められないんですよ、これ。どの辺から止めれば歩いて来れるのかなっていうぐらい、アクセスがめちゃくちゃ悪いです。はい。だからなかなか来れませんよということで、もうかなりのマニアックじゃない限りは来れませんよということですね。ちょっとフラッと揺れるっていうレベルじゃないんですね。はい。で、ここは入り口もちろん、さっきやってみてましたけども、鍵はかかっております。中はね、緑に開けることはできません。何かイベントが、
ある時あるんでしょうかね、わかんないですけども、そういう時は多分管理者の方がね来てね、なんか掃除したり定期的にはやってると思うんですけども、今はこの外からね、まあでもこれは結構綺麗ですから、まだね言うてね、あのもうなんか崩れかかってるような感じはしませんから、なんか手が入れられてる感じはしますけども、まあ、これが西郷さん蘇生のお家であるよと、月照さんにね助けられて、その月照さんを助けられなかったっていうね、まあ、それは悔しいでしょうということですね。でここに月照仙人、月照上人宣言の地とあるわけですね。はい、というわけでした。さあ今ね向こうに側に何か旗があってね、赤い屋根が見えますけど、あそこがねお団子屋さんがあったんですよ。南州茶屋っていうね、お団子屋さん、昔のここの名物、昔からの名物で新子団子っていうね、お団子屋さん、串団子売ってるとこでね、何かなと思ってちょっと立ち寄って食べてみたらめちゃくちゃ美味しかったです。もうその場で注文を受けてから、あの串にね刺してあるあのお団子を焼いて、で鹿児島のお醤油つけて焼くっていうのでね、久々に美味しい、あの本当のお餅のね美味しいお団子を食べました。でまたそこのお母さんにいろいろお話聞きましてね、そしたら先ほど言った蘇生の家のね、その西郷さんを蘇生させた方っていうのが、なんとあのそこのお茶屋のお母さんのおじいさんがですね、西郷さんを助けて蘇生させてかくまったって、介護したっていうね、介抱したっていう人だってことで、あ、そんなお家なんですかってことでね、結構いろいろなお話聞かせていただきました。で月照上人とね、まあ、西郷さん、飛び込みましたけども、月照さんは亡くなったけども西郷さん生き残った。 でもね、その西郷さんが なぜ生き残ったかっていうのは、これはあのさっきの看板には書いてなかったんですけども、月照上人の、ね、付き人の方がいらっしゃったようで、どうやらその方がね、西郷さんを引き上げたと。でね、そしてその解放をおじいさんがやられたと。で先ほどその敷地内に坂下、長右衛門かなってなんか誕生の地ってありましたけども、それがそのおじいさんの名前なんですね。でも私説明ないんじゃないかなと思ったら、なるほど、これがその西郷さんのね命を助けた、もう歴史をね変えたと言っても過言ではない、そういうおじいさん、その方の名前、まあ、その方誕生の地であるということだそうです。他にも、まあ、なかなかいろいろね、お話たくさんしていただきましてね、お団子も美味しかったですし、いい休憩ができました。さあ見えてきましたね、鹿児島駅。なんか今駅前がねだいぶ大掛かりな工事中なんで、ちょっと見栄えが悪いですけども、着きましたね鹿児島駅。でこの近くにもなんかね、鹿児島なんとか駅っていうのが、まあ、近いところにあるんですけども、まあ、JR の鹿児島駅はこちらですね。いやー、まあ、来たはいいけど別に何もないっていうね、別に僕も用はないんですけど、とりあえず来たっていうね、そういうことでございます。はい、じゃあどうしようかな、あんまり思ってたほど広くもないし、全部工事中で面白くないですね。とりあえず到着しました、歩きのね終着地点。もう港がすぐ近くなんで、もう実質ここをね、向こうにも船が見えます、実質もここを終着点と考えていいんじゃないかと思います。はい、なんでお疲れ様でしたってことでね、お風呂に入りたいんで、お風呂近くに あるそうなんで行きたいと思います。はい、とりあえず歩いてね、沖縄あたり、まあ、陸路で行ける、最南端はここと、沖縄に行くための陸路の最南端は、鹿児島のフェリー乗り場ですよということで到着しました。はい、まだ先がね、もうちょい屋久島もありますんでね、なんか着いたぞみたいな、そういう感慨は私の中ではないんですけども、まあ、地味にね到着しまして、こんな感じですね。じゃあちょっとあれですね、港に行ってみますか。どうせ明日の朝に8時半に屋久島行きのフェリー乗るんで、ちょっと場所をね、押さえておきましょうか。